疲れやつれた美しい顔中原中也疲れやつれた美しい顔よ私はお前を愛すそうあるべきがよかったかもしれない多くの元気な顔たちの中に私は容易にお前を見つけるそれはもう疲れしぼみ悔いと寂しい微笑としか 持ってはおらぬけれど『それはこの世の親しみの数々がもつれ合いこうとなってこもる壺なんだ』そこにこの世の喜びの話や悲しみの話は彼のためには大きすぎる声で語られ彼の瞳は潤み語り手は去ってゆく。 彼が残るのは十分諦めてだ。だが諦めとは思わないでだ。その時だ。その壺が花を開く。その花は夜の部屋に見る三色すみれだ。